令和6年上期、機械、問い14の情報の問題です。正解は5番です。この手の問題は表にしましょう。XOR は A と B がそれぞれ異なる場合に1になります。両方1、または両方0の場合は0になります。NOR は OR の否定です。OR を先に確認してから1と0を反転させましょう。OR はどちらかが1を含む場合に1になります。赤ラウの選択肢までで正解が5番とわかります。2進数から16進数への変換は間に10進数を挟みましょう。10進数の10が A、11が B と覚えていれば13は D になります。これは確実に得点したい問題です。